こんにちは、粟田洋介です。今日はアートとは関係ない日本とアメリカのバレンタインズデーの違いとか、バレンタインズデーのお話をしながら、ちょっとバレンタインらしい絵を描いていこうと思います。今日の朝、去年紫のペンキで色を塗ったキャンバスにスプレーペイントをしました。私が若い時の話なんですが、男子にとってバレンタインにもらうチョコレートの数っていうのは、どれだけモテるかモテないかを示す数字だったんですね。だからその頃の男子は女子からもらったチョコレートの数に喜んだり落ち込んだりしていたみたいですね。ただ私の場合、ゼロでも落ち込むことはありませんでしたけどね。最初から期待してないですから。それから今思うと、もらったチョコレートの数とモテ度っていうのは比例しているものではないのかもしれないですよね。でもまあ、いっぱいもらうっていうことは男性にとって自分がモテモテだっていう気がするので、たとえそれが義理チョコでもチョコレートをもらうと嬉しいのかもしれませんね。そして私もその義理チョコをもらって嬉しいって思ってた時期があるんですが、ある程度の年になってからは義理チョコをもらうことが嬉しくなくなってきました。それは女性にとって必要のないお金とか、買い物をする時間とかを負担させちゃってるってことになるので、そういったことが一番嫌ですね。スプレーした上から今度はアクリル絵の具で描き足していきます。日本でバレンタインズデーが盛んになった昭和30年代ぐらいって、多分女性が男性に愛の告白をするなんてなかなかできない時代だったんじゃないかと思います。もしかすると多くの女性が今みたいに自己主張ができる時代でもなかったのかもしれません。それがバレンタインチョコレートの普及によって女性が男性に愛の告白をできるみたいなイベントができたっていうのはすごい革命的で素敵なことですよね。そう考えると日本のバレンタインズデーは男女平等の第一歩だと思うし、女性の自由の第一歩だったのかもしれませんよね。でも義理チョコ文化っていう風になっちゃってからは女性の自由でも平等でもなくて、女性に義務を課す男女不平等な風習ってことになるじゃないですか。でも最近義理チョコの風習っていうのがだいぶ減ったみたいで、そのことは私はすごくいいなと思っています。まあ義理チョコを配るのが楽しみっていう女性も中にはいらっしゃるのかもしれません。そしてそういった方は自分の楽しみとして続けたらいいだけじゃないかと思います。ただおかしいと思うのは、義理チョコでも何でもみんながやっているからやりたくない人までやらなければならない。もしくはそういう風習がなくなってきたからといってそれをやりたい人までがやめなければならない。そういう風になるとみんなが幸せになれないですよね。だからやりたい人はやればいいし、やりたくない人はやらなくていいみたいな風になると一番理想なんですけどね。私は大学の寮に住んでいたので、アメリカの学生の私生活を結構しっかり見ることができたんじゃないかと思っています。それで私が見たアメリカの大学生の義理チョコなんですけど、友達とかにキャンディーをあげるっていう感じでしたね。男女関係なしに気軽にあげるって感じです。ハッピーバレンタインズデーって感じで。日本みたいに女子から男子へっていうんじゃなくて、女子から男子へ、そして男子から女子へ、また女子から女子へって感じですね。でも男子から男子へっていうのはあんまりないと思います。その友達とか親しい人に渡すチョコレートとかキャンディーっていうのは、日本でも数百円で買える小さいチョコレートがいっぱい入ってる袋ってあるじゃないですか。ああいうチョコレートなんかを1個だけ仲のいい友達にあげるっていう感じです。それで残ったのは自分で食べちゃうんですよね。で、バレンタインズデーだからといって、あげたくなければ誰にもあげなくてもいいし、そのことについてとやかく思う人はいないと思います。あげたいからあげてるわけで、あげたくなければあげなくてもいいわけですからね。ただ私が見た光景っていうのは、その頃の私の身の回りで起こった小さな出来事のことだけなので、他にも色々なバレンタインの事情っていうのがあるのかもしれませんね。
それから十数年前にアメリカで普通に働いているアメリカ人の女性から職場でのバレンタインズデーについて根掘り葉掘り聞いたことがあります。その方のお話によると、アメリカのバレンタインズデーには職場で簡単なキャンディーとかチョコレートとかを会社の同僚に配ることがあるんだそうです。さっきお話しした大学生と同じような感じですね。そして職場の上司にはちょっと高価な贈り物をすることもあるみたいですね。まあ高価って言っても数千円ぐらいのものだそうです。あんまり高価なものだとバレンタインズデーですし、誤解されてしまうのも困るみたいだし、既婚者の方々だと色々問題にもなりますよね。アメリカも縦社会なので、上司にそんな感じで気を使うのかもしれませんね。でもまあその話を聞いてると、日本もアメリカもなんだか似てるなーって気はしますね。そしてアメリカでもバレンタインズデーは愛の告白みたいのにもとても良い日なんだそうです。バレンタインズデーに男性が好きな女性をデートに誘ったりするんですね。バレンタインズデーにデートだなんてなんかすごい特別感がありますよね。そういう意味ではちょっと日本のクリスマスみたいな感じなんですかね。この話はだいぶ前に聞いたことなので細かいところまで覚えてないのが残念なんですが、また機会があれば聞いてみたいと思います。日本だけではなくアメリカにもお返し文化っていうのがあります。私が知る範囲のことに過ぎませんが、例えばこの間ごちそうになったから今回は私に払わせてよとか、なんか高いものをもらっちゃったからなんかお返しをするとか、そんな感じですね。そういったお返しをする気持ちっていうのは万国共通なんじゃないかと私は思います。これは単なる私の想像なんですけど、日本にこれだけのお返し文化っていうのがあるのは、その贈り物の単価っていうのが高すぎるっていうのが理由の一つなんじゃないかと思います。例えば結婚祝い。実は私はバツイチなんですけど、結婚はアメリカでしました。なので実際にたくさんのアメリカの方々から結婚祝いをいただいて、一人一人からの金額っていうのをこの目で確認しました。集まった一人一人の結婚祝いの金額を見たときに、日本とアメリカの結婚祝いの相場っていうのがかなり違うなと思いました。多分日本の結婚祝いの相場って友達だと2万円とか3万円が平均なんじゃないかと思います。それでアメリカはといえば確か最高額が50ドルぐらいだったと思います。当時のレートだと5000円ぐらいですね。今だと7500円ぐらいですかね。それ一番多かったのが確か20ドルぐらいだったと思います。まあその次に多かったのが30ドルぐらいですね。2、3000円ってとこですね。今のレートだと3000円から4500円ぐらい。それで15ドルとか5ドルぐらいの人も何人かいました。まあその時のレートだと5ドルは500円ぐらいですね。500円とか1000円とかって日本だったら考えられない金額ですよね。ただ金額はいくらであれ、お祝いをくださった方々っていうのは純粋にその結婚を祝福してくれて、これからの生活をサポートするために自分たちが負担のない金額を出してくださったってわけですね。そして結婚祝いのお金っていうのは義務ではないので、結婚式とかリセプションパーティーに来た方々の中にはお祝いを全然くれない人たちもいらっしゃいました。お金の余裕がないわけですからお金が出せないんですよね。でもそれに対しては何とも思わないし、結婚式とかリセプションパーティーに足を運んでくれたわけですから、それに対しては嬉しいし感謝しかありませんね。日本では高額なお金をいただいてもその半分の金額相当のお返しをしなければなりません。でもアメリカはそのお祝いに対するお返しっていう文化がありません。日本にもアメリカにもきっとどこの国にも良い風習もあれば悪い風習もあると思います。なので自分の国からもよその国からも良い風習、まあ良いとか悪いとかじゃなくて自分に合った文化とか風習から学んで自分らしく生きていけたらいいのかなと私は思っています。
さっきお話しした私の学生時代の体験から、男性からもバレンタインズデーにプレゼントができるっていうことを私はすごく気に入ってしまいました。それ以来私はバレンタインズデーに女性の友人にチョコレートをあげたりしています。日本では男性からバレンタインズデーにプレゼントをするとかってなんか不思議がられて、それも面白いし、喜んでもらえるのも嬉しいですね。そしてあげるのはもちろん負担のない安いチョコレートです。そんな背景からもそうですし、私はこのハートのマークも好きだし、バレンタインズデーは私のお気に入りの祝日です。なので2月14日になると思わずハッピーバレンタインズデーとかって言いたくなっちゃいますね。ハッピーバレンタインズデーなんて明けましておめでとうみたいな祝日の挨拶なんですけどね。まあチョコレートを売るための商業的な策略だったとしても、昭和30年代の日本の女性っていうのが好きな男性に愛の告白ができるチャンスの日、とても自由で素敵な日だと思うんですよね。それって単に純粋でとても美しいと私は思います。そして私自身もそんな純粋な気持ちで絵を描き続けていけたらなと思っています。こんな感じの絵が完成しました。この絵のタイトルはハートからの出会いです。特に意味はないんですけど、ちょっとこの猫がハートから顔を出しているし、ちょっとバレンタインの絵なので、そんなタイトルにしてみました。この動画の配信が2月14日なので、ちょうどバレンタインズデーですね。皆様どうぞ素敵なバレンタインズデーをお過ごしください。実はスプレーして、でちょっとお話をして動画を撮ったりしてたら、次の日になっちゃったので、アクリル絵の具で描くのが翌日になっちゃったんですが、今日はここにこの子が来ています。ホワイトデーにお返しをするのは結構私は可愛いチョコレートとかを選んだりするのが楽しいこともあるんですけど、負担な時もあったりします。例えば10人の女性がお金を出し合って私のために1人分のチョコレートを買ったとするじゃないですか。そして私は1人分のチョコレートをいただくんですけど、お返しをする時は10人分のチョコレートを買わなければなりません。それを言ってて思ったんですけど、なんかケチくさいな。それから私は2月にダイエットするっていうことが多くて、その時期にチョコレートもらうっていうのがすごく困るんですよね。食べなきゃいいだけの話なんですけど、私はチョコレートが大好きなので、目の前にあったら絶対に全部食べちゃうんですよね。それは私の責任ですね。というわけで今回の動画は以上です。この動画が良かったと思った方は、いいねやチャンネル登録、それから動画の感想などをコメントで教えていただけると嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さよなら。